皆さんこんにちは。僕はですね、今シンガポールチャンギ国際空港に来ております。もうシンガポールチャンギ空港名物ジュエルの滝です。まあ、ここはね、一度は写真で見たことある方多いんじゃないかなと思うんですけども、すんごい量の水が上から大量に流れ落ちています。今回なんですけども、シンガポールチャンギ空港から今からインドに行きます。まあ、去年ね、年末インド行きましたけども、まあ、インドのビザって有効期間結構長いんですよね。でマルチビザなんで何回も入国することができます。1回だけだともったいないなということで、今回もインドに行きます。で前回デリーとアグラとかあの辺行ったんですけども、今回行くのは南インド、バンガロールの街に今から向かいます。はい、で今回なんですけども、シンガポール航空を使いまして今からバンガロールに向かいます。バンガロール自体は南インドになりますね。デリーは北部なんですけども、今回南インドの方に行くので、まあ、治安自体はね、南インドなんでかなり安全だと思います。まあ、デリーみたいなその詐欺師とかもね、あんまいないと思いますし、はい、なのでよろしくお願いします。このジュエルなんですけども、日本でいうところのショッピングモール的な感じですかね。イオンモールが空港の中にあるみたいな感じ。周りをターミナルで囲まれてるんですけども、ターミナルの真ん中中心にこのジュエルっていう建物が存在します。レストランもかなり豊富で、世界中からね、いろんな国のレストランが集まってたり、あとは買い物とかねしたりすることもできるような施設です。まあ、日本みたいにね、なんか千歳空港とかセントレアみたいに温泉施設とかあればいいんですけども、そういったのはないですね。トランジットホテルとかそういったのはあります。結構高いですけどもね、やっぱシンガポール物価かなり高いんで、はい、まあ、こんな感じでした。シンガポールチャンギ国際空港第3ターミナルに戻ってきました。昨日到着してね、昨日と今日シンガポールうろうろしてたんですけども、やっぱ暑いねシンガポールで。あとね、メトロとかが料金めっちゃ安いし、ビザタッチとかも使えるんで超便利です。はい、でですね、今回のフライトなんですけども、実は明日の朝一のフライトになってます。でホテル泊まろうかなと思って値段調べたんですよね。でシンガポールチャンギ国際空港の横にはクラウンプラザのホテルがあって、そこだと1泊だいたい4万円ぐらいで、ヨーテルホテルでだいたい2万5千とかだったんですよ。まあ、シンガポールの、ね、ホテルの値段って結構高くて、まあ、別にそれが、ね、ぼったくりの金額とかではなくて、まあ、平均的な価格になってるんですけどもね、まあ、ちゃんとしたホテル、まあ、めちゃくちゃ安いね。そのゲストハウスとか使うと、まあ、1万円とかで泊まれたりもするんですけどもね。まあ、そのホテル見ました、チャンギ空港周辺の。でチャンギ空港周辺のホテル、やっぱりそこそこいい値段がするん でしかもね、明日朝一のフライトということで、もうチャンギの空港は24時間空いてます、制限エリア内も。今回はですね、空港泊をしつつ明日の朝をね迎えようかなと思ってます。チャンギ空港は第1ターミナルから第4ターミナルまでありまして、シンガポール航空は第2ターミナルもしくは第3ターミナルを使っています。で主に第2ターミナルは3時間未満とかの短距離線ですね。東南アジア方面のフライトは第2ターミナルから出発、まあ、それ以外の日本線も含めたね、長距離線とか中距離線に関してはこっちの第3ターミナルから出発します。で今回のインド・バンガロール行きに関しては第3ターミナルからの出発なんで、まあ、日本線とかね、長距離線ヨーロッパ方面に行くフライトと同じこの T3 からの出発です。でフライトスケジュールですが、さすがチャンギです。これ T3 だけの出発時間ですからね。左上18時55分から始まって、右下が明日の朝8時半ですね。24時間飛び続ける空港と言いたいところなんですけども、3時台4時台はまあお休みって感じですね。まあ、それでも全然フライトめっちゃ多いですけどもね。もちろんコロナ禍に日本東京行きとか大阪行きも入ってます。で今回乗るのはね、明日の朝9時5分発とかだったから、なのでまたギリギリ出てきてないですね。はい、そんな早い時間帯、今の時間は午後7時23分となってます。まあ、今から12時間ぐらいかな、空港で滞在して、まあ、明日の朝を迎えるって感じですね。シンガポール航空のチェックインカウンターになります。ビジネスクラス、ファーストクラス、そしてスイートクラスのチェックインカウンターですね。優先レーンということで全然空いてます。はい、ということでちょっとサクッとチェックインしていきますわ。シンガポール航空に関しては確か24時間前からかな、その便のチェックイン手続きというのは開始していたと思います。オンラインチェックインだったらもっと前からできます。サクッとチェックイン完了しました。搭乗券発行してもらってます。ゲートに関してはまだ分かんないということで、まあ、自分でね後ほど確認してくださいと言われました。であと確認があったのがインド入国に必要なビザですね。日本人であってもインド入国するときはビザが必要です。まあ、事前にね申請していくってことになるんですけども、まあ、電子ビザもしくは大阪とか東京に住んでる人だったら領事館とかがあるんで、手続きできます。領事館とかでやった方が確か料金安かったはず。ただインドのビザってね結構めんどくさくて、その写真の規定サイズとかも、厳しいんですよ。インド専用のなんかサイズみたいなのがあって、まあ、証明写真屋さんとかでねインドのビザ取りたいんですけどもって言うと多分すぐ理解してくれると思います。はい、そんな感じ。もちろん有料ですしね、ビザ発行するのもお金かかります。まあそんな高くないですけども、僕大阪の領事館でやった時に2000円とかだったかな、どれぐらい必要です。はい、まあそんな感じでインドのビザの確認があり、これで手続きは完了です。あとはもう出国してね制限エリア内に入るという流れになります。もうちょっとこのチャンギ空港をね散歩したりとか、もう少しねシンガポールの街中にいて夜景見たりとかしたかったんですけども、ちょっとこの後僕個人的に YouTube 関係ないんですけども、会議にオーディエンスとしてねちょっと参加しないといけないので早めに空港戻ってきました。で今回ビジネスクラス使うということで、中にねシルバークリスラウンジ、ビジネスクラス用のラウンジっていうのがあります。
そちらのラウンジに入りまして、まあ、シャワーとかもね、もちろん食事とかも無料で取れる場所なんですけども、ちょっとしようよ、タスクを終わらせるとかね、そんなことをちょっといろいろしていこうかなと思います。てなわけで、もうこちらデパーチャーですね、出国して制限エリア内入ります。出国完了しました。チャンギ空港 T3 から出国すると目の前にルイ・ヴィトンがあるんですけども、草間彌生さんです。この方日本人ですからね。今確かね、草間彌生さんとヴィトンコラボしてるんですよね。2月にパリ行った時も、まあ、すんごい大きな草間彌生さんの像がヴィトンのビルからニョキって生えてるのを見たんですけども、日本人がねこういうところで活躍してるのを見るとすごいかっこいいなと思いますよね。確か長野県出身ですよね。松本駅の近くに草間彌生さんのなんか展示店みたいなのがあったような気がします。僕行ったことあるんですよね。はい、そんな感じです。で、あのシンガポールに関しましては、日本人自動化ゲート使えるんで一瞬で出国完了できます。入国するときもアライバルカードっていうのをアプリ QR コードで読み込んで記入すると有人のゲート並ぶ必要ありません。もうその辺は本当にシンガポール進んでるなって思いますね。はい、こんな感じでまだ夜の8時前ということで、全然免税店とかもフルでオープンしています。コロナ禍中にね、初めてシンガポール来た時はね、あのシャンギが全然人がおらなくて、これはやばいなと思ったんですけども、もう今は全然人の量も復活してるしね、店もオープンしてるし、戻ったなって感じがしますね。この空港に関してはね、空港泊も余裕です。トランジットホテルとかもね、この制限エリア内にあったりもしますし、ラウンジもね、24時間空いてるし、助かりますね。ラウンジフロアに上がりました。シンガポール航空のラウンジは2種類あります。まずこれがクリスフライヤーゴールドラウンジということで、スターアライアンスの上級会員、いわゆるスターアライアンスゴールドですね。 ANA とかだったら SAUC とか ANA プラチナとか、そういったステータスを持っている人で、当日エコノミークラスに乗る人はこっち使えます。で、ビジネスクラス、ファーストクラス、スイートクラスに乗る人と、あとこの PPS クラブっていう、このシンガポール航空の多分そのステータス制度だと思うんですけども、それの上級会員の人はもう一個シルバークリスラウンジを使います。もちろんシルバークリスラウンジの方が格が高いです。まあ、つまり何が言いたいかというと、スターアライアンスゴールであったとしても、当日このチャンギ空港からエコノミーとかプレエコ乗るんだったらシルバークリスは使えないということですね。こっちのクリスフライヤーゴールドラウンジになってしまいます。例えば ANA ダイヤモンド会員だったとしても、当日シンガポールからスターアライアンス系のエコノミー乗るよって方はこのクリスフライヤーをアサインされます。で、今回に関してはシンガポール航空の、ね、ビジネスクラス乗るということで、シルバークリスの方を、ね、使えるんですよね。シルバークリスに関しては奥です。これサッツプレミアラウンジっていうのはまた別、プライオリティパスとかで入れるラウンジになるのかな。シルバークリスに関してはこの第3ターミナルと第2ターミナルにもあるんですけども、圧倒的に T3 の新しくてね、広いんで T3 おすすめします。もし T2 の飛行機に乗る場合でも、列車内で制限エリアにつながってるんで、こっち来るのがいいと思いますよ。シルバークリスラウンジまでやってきたんですが、やっぱこの時間めっちゃ混んでますね。ラウンジの入場のところ、入り口のところでもすでに混んでます。中でビジネス用とファーストスイート用で分かれてて、今回ビジネス使うということでビジネスクラス用しか使えません。まあ、この後深夜になるとね、多分めっちゃすくと思いますよ。はい、ということでレセプション通って中入ります。奥がファーストクラス、スイートクラス用ですね。今回ビジネスクラス用ということで、中はねめっちゃ広いんですけども、でもこの時間はかなり混雑しています。こんな感じバーカウンターがあって、奥にもね席が連なってます。まあ、以前詳しく紹介してるんで、もうちょっと今回はね軽くにしときますね。はい、ちょっと人も多いし動画撮りにくいんで。ただ居心地は最強ですよ。シャワールームとかももちろん無料で浴びれますし、リニューアルされて良くなりましたね。はい、こんな感じです。反対側にもねフロアっていうのは広がってます。ブース席みたいなのもあったりしますから、これだったらね朝まで全然快適に過ごせます。このラウンジで僕の好きな区画空いてましたわ。こちら半個室タイプ、ブース席になってます。こういった席もね用意してくれてるのは嬉しいですよね。軽く撮ってきました。もう人が多すぎてね、動画なんて撮れるようになかったですね。いろいろあります。中華料理中心かな、エビのシューマイとか、うん、中華料理多かったような気がする。ポテトとかね、ナゲットもありますし、あとはマカロニとか適当にねそそっと取ってきました。あとは白米と牛肉ですね。で、バーカウンターでジンベースの、シルバークリスカクテルってのがあったんで、それ作ってもらいました。あとはリンゴジュースと、もう他にもいろいろあるんですけども、まあ、ちょっとこれぐらいにしておきます。もちろんシンガポールといえば TWG の紅茶有名ですが、TWG もこのラウンジだったら飲み放題になります。はい、ということでちょっとこれねサクッと食べまして、やることちょっと片付けていこうと思ってるんで、まあ、またね夜中になったら動画撮ろうと思います。ただいまの時刻午前2時40分です。さっきまではね多くの人で賑わっていたこのシルバークリスラウンジですが、この時間帯はもう全然人もおらず、
清掃の方がね掃除してるって感じですね。ちなみにバーテンダーの方に関しては夜中1時まではいるみたいなんですけども、それ以降朝6時7時かな6時か7時ぐらいまでは不在になるみたいです。まあでもその間でもねアルコールとかソフトドリンク TWG の紅茶とかはもちろん飲み放題です。左奥がサンドイッチとかサラダとかのコーナーで、で右の奥がダイニングホットミールとかのコーナーになります。もうこの時間帯はさすがに食事の用意もないみたいですね。全部片付けに入ってます。まあ明日の朝食に向けてって感じですかね。まあ、シルバークリスランジは比較的食事の種類は多い方だと思います。 ANA ラウンジとか JAL のね桜ラウンジ、まあ、スイートとかファーストクラスのラウンジになるとねもっと豪華ですけども、あんま種類ないじゃないですかホットミールって。でも SQ はその辺もねしっかりとしてる、そんな感じの印象です。シャワールームもね結構数多いですし、もう先に夜浴びたんですけども、また明日の朝ね飛行機乗る前にも浴びようと思ってます。シャワールームもかなり綺麗ですね。またこのラウンジオープンしてからそんなに経ってないですから。コロナ禍に新しくリニューアルされたシルバークリスラウンジでした。はい、ということで他にも寝てる方数名いらっしゃいますね。はい、僕と考えることは同じということかな。このラウンジで明日の朝までゆっくり過ごします。吹き抜けになってるんで他のフロアとかもね見れるんですよね。これラウンジの一つ下の階ですけども、ここはラウンジとかではありません。フリーエリアになります。まあ、ここでもね寝てる方とかいらっしゃいますね。チャンギ空港はもういろんなところにベンチもあるしコンセントも用意してくれてるんで、制限エリア内で空港泊するのも全然余裕です。してる方もいっぱいいますしね。さすがは世界トップレベルの評価を獲得しているチャンギ国際空港です。はい、ということで改めておはようございます。そろそろ搭乗時間になりましたんでゲートに向かいます。また朝の時間帯になるとねラウンジかなり混んできましたね。ほんと深夜の3時間ぐらいかな、人が全然いないような状況になるって感じでした。今回 A の9番ゲートということで少し歩きますね。行きましょう。わあすげえ、めちゃくちゃ寄りたい店がありますけども、ちょっと今日は我慢します。っていうのもね、またシンガポール再来週あたり来るので、ちょその時ここでちょっと買ってみようかな、コーヒーいいね。はい、ということでゲート向かいます。ゲート前で保安検査を行います。 SQ508 便のベンガルールバンガロール行きです。保安検査抜けました。すでに搭乗開始してるんでこのまま乗っていきます。で今回の機材こちらですね、シンガポール航空のボーイング737になります。 SQ って今までね小型機持ってなかったんですけども、最近小型機も持つようになったんですよね。で737の MAX8 ですね、ダッシュ800の新しい版 MAX シリーズになっています。でまあ、普通ね小型機というとビジネスクラスシートとかでも結構しょぼいイメージがあると思うんですけども、シンガポール航空の 737MAX8 のビジネスクラスはかなり豪華なシートになってて、なんとフルフラットシート搭載しています。座席配置今ちょっと画像で出してると思いますけども、10席しかないビジネスクラスシートですね。しかも2列目に関しては1人掛けということで、今回この真ん中のね12番 J 席を抑えてるんで、1人掛けシートのフルフラットシートでバンガロールまでだいたい5時間ぐらいのフライトとなります。はい、というわけで乗っていきます。SQ は大型機ばっかりなんで、こんな小型機に乗るのはちょっと違和感もありますね。楽しみです。まあ、主に中距離線とか短距離線にこの MAX シリーズ投入されてます。というわけで機内入りました。単通路機ということでやっぱりね機内入るとき混み合いますね。シート配置は前から212になります。それが2セット合計10席です。で今回なんですけども、この2列目の12番 J 席になります。ビジネスクラスシートの一人掛けシート、いやすごくないですかこれ、737の座席でこれですからね。いやこれだったら全然日本とか行ってくれてもねいいぐらいのビジネスクラスのシートになってます。シート上にはブランケット腰当てが用意されてますね。まあ、結構な距離飛びますから。ということで座席に落ち着きました。ボーイング737のダッシュ8になってますね。ダッシュ800の改良型が737です。737MAX8 になります。一つ前のシートは2人掛けということで、まあ、1人で乗ってるんだったらね絶対1人掛けシートの方がいいですよね。小型機ビジネスクラスとしてはかなりレベルが高いと思います。本日ビジネスクラスは満席ですかね。大体ね今回片道14万円ぐらいの路線となっています。これ座席の左
左側には USB ポートと読書灯がついてます。あとは物入れかな、そんな感じで収納スペースもしっかりと小型機ながらね用意されてます。機内食のオーダー聞かれました。チキンソーセージかカレーって言われたんで、まあ、今回はブレックファーストですね、スクランブルエッグの方で、ね、お願いしました。チキンソーセージですね。さすがインド行き、カレーあるんですね。でウェルカムドリンク、オレンジジュースか水だったんで今回オレンジジュースもらってます。もうそろそろ出発かな。あ、ちなみにね Wi-Fi なんですけども、ビジネスクラスに関しては無料で使えます。エコノミーとかでも SQ の会員になるとなんか少しの間無料で使えたりしますね。シンガポール航空かなり進んでます。約5時間ですね。快適に行けそうです。このシートめっちゃ好きかもしれない。座席の機能的にはボーイング787とか A350 のビジネスクラスシートとほとんど一緒だと思います。シートベルトに関しては車と同じような感じで肩掛けになります、はい、でもちろんねこの包み込んでくれる感じのシートになってるんで前の人の頭とかも見えないですし、後ろの人から視線を感じるとかそういったことっていうのもありません。まあ、絶対ねこれ一人で乗るんだったらこの真ん中の12列目のシート指定するのがねいいと思います。まあ、見てた感じ僕一番最初に予約したんですよね。なので余裕で取れましたけども、やっぱこの一人掛けシートかなり人気なので、すぐに2席ともなくなると思います。もうそろそろ扉閉まるかな。はい、そんな感じで日本人の方も数名乗ってますね。あのエコノミーの方に乗り継ぎがいいのかな。バンガロールに関しては日本航空が成田空港から週何便か飛ばしてたと思います。 ANA は直行便はないですね。で3時間51分でしたね。もう少しかかると思ってたんですけども案外近いかもしれない。 CA さんすごい爆笑してます。はい、シンガポールからフォッとインドまで渡ります。ちなみにこの路線に関しては737MAX だけではなくて A350 とかもね他の便には入ったりしてますね。1日数便シンガポールとバンガロールの間で SQ 飛んでます。Recommend that you have your SIM securely fastened at all times of your seat. Your crew in charge, Gani, and your cabin crew will make sure you look after. I'm certain you may enjoy your flight with us. Cabin crew on all doors, ladies and gentlemen, please pay attention to the safety video which will now be shown. Thank you.滑走路に向かってますが SQ の A380 が2機並んでますね。ロンドンとかシドニーとかねそういったところに投入されてます。これ350かな。あ、また A380 がいますね。短距離線とかでも大型機に乗る機会が多い SQ です。737なら2種類あってダッシュ800も持ってるんですよね。それに関しては超短距離線、シンガポールからクアラルンプールとかそういったところに投入されてるんですけども、そっちはねあのこんな豪華なビジネスクラスではありません。737らしいというか、まあ、ちょっとエコノミーに毛が生えた程度のビジネスなんですよね。まあ、シート配置が前から212になってる737だったら今乗ってるで 737MAX になります。また A380 ですね。本当に多い。
びただしいぐらいの貨物船がいますね。すごい、めちゃくちゃ多いわ。マリーナベイサンズも今左奥の方に見えるんですけども、ちょっと曇っててきついかな。黄砂が結構やばいんだよね。無事に離陸しました。モニターに関してはタッチパネル式ですね。映画に関してもかなりの多く種類入ってるんですけども、これ日本語です。日本語対応の映画がこんな感じですかね。日本語対応というか日本の映画ですね。まあ、SQ はね、日本線も東京と大阪だけではなくて名古屋だったり福岡にも就航してるんで、日本の映画も充実してます。韓国もあるし、ハリウッド、ボリウッド、ヨーロッパの映画、ディズニーとかいろいろと入ってます。シートベルトサインが消灯したんで、ちょっと座席倒してみますね。ベッドのボタンを押すと、もう勝手に座席がフルフラットの状態になっていきます。若干ね、倒してるときはちょっと窮屈感っていうのは、まあ、否めないんですけども、まあ、倒れてくれれば問題ありません。頭の部分しっかりと覆ってくれてるんで、これだったらね、通路歩いた人がいたとしても気になりません。こんな感じ。横幅はやっぱりね、小型機のビジネスクラスシートなんでそんなに広くありませんけども、まあでもね、これ737でこれできるんだったらね、もう十分すぎます。足元も身長170センチのチビの僕だったら全然余裕。奥に行くにつながってだんだんとね、先は狭くなっていきます。最高のシートですね。ナッツから提供されましたドリンクなんですけども、これ右がね、シンガポールスリングっていうカクテルになります。で、左がオレンジジュース、アルコールの種類とかもかなり豊富ですね。まあ、詳しくはシンガポール航空のサイトでちょっと確認してほしいんですけども、もちろんね、機内でも TWG とかも飲み放題になってます。機内食の提供が始まりました。中距離線ということでコース料理の提供になるみたいです。まずはスターターからですね。カレーの風味がしますね。結構いい匂いですよ。ちょっとピリッとするかもしれませんけどもね。あとはヨーグルトも提供されました。ちょっと揺れがね、激しくなってきましたが、ドリンクはね、リンゴジュースもらってます。メイン料理が提供されました。今回なんですけども、スクランブルエッグ with チキンソーセージということで、おそらくね、これ食べたことありますね。シンガポール航空 もビジネスクラス何回も乗ってますけども、その中のどれかで提供された覚えがあります。結構このソーセージとかもね、立派ですよ。ボリュームたっぷりですね。非常に美味しそうです。いただきます。食後にコーヒーではなくて、せっかくですから TWG いただきました。これなんですけども、シルバームーンティーですね。グリーンティーになります。まあ、全然グリーンティーって聞くとね、緑茶とかをなんか想像しますけども、全然そんなことはないですよ。香りめっちゃいいし、いい紅茶です。ラウンジでもね、 TWG めちゃくちゃ飲んでたんですけども、 SQ 乗るときは機内でも紅茶飲みます。今多分画像で紅茶ね、他の種類のメニュー上げてると思いますけども、飲み放題になってるんで、もうお好きなねやつを選ぶといいと思います。機内食のサービスも終わり、機内の照明がね、暗くなりました。ブラインド全部閉めると多分真っ暗になると思います。で、映画も1本見終わったわけですが、あとだいたい1時間と50分でバンガロールに到着ですね。今は海の上を渡ってます。足元なんですけども、まあ、最初は気にならなかったけど、結構長時間乗ってるとかなり狭いですね。やっぱこの部分に関しては見てもらったら分かる通り、足の可動域こんだけです。まあ、この飛行機に、まあ、せいぜい乗っても5時間とかだと思うので、まあ、あれですけども、この機材で10時間とか長時間になるとビジネスクラスでもちょっときついかもしれません。
正直寝返りとかね、その打つのも結構苦しいですね、まあ、僕みたいな小柄な体型であっても。なのでちょっとでも広く感じるとなれば、おそらく2人掛けシート、あっちの方が若干足元広く感じると思うので、横幅がね空いてるんで、なので少しでも広めがいいって方は相席になる覚悟で2人席をね取るのがいいと思います。1時間ぐらいはゆっくりと寝ることができました。この掛け布団なんですけども、かなりあったかかったですね。完全にフルフラットというよりかはちょっとだけね頭の部分を上に上げてます。おはようございます。爆睡していたんですが CA さんに起こされました。というのもね、あと17分でバンガロールに到着です。もうシートベルトサインも点灯いたしまして、着陸体制に入りました。1時間ぐらいは普通に寝てましたね。すごく快適に寝れました。そろそろ着陸です。バンガロールの街が見えてきました。バンガロール自体もかなり大きな街でありまして、 IT 都市なんですよね。ただまあデリーとかと比べると、まあ、そんなにね街の規模自体も大きくないということで、まあ、ごちゃごちゃもしてないんじゃないかなと思います。治安に関しても南インドということで、まあ、どちらかというといい方で、まあ、日本人がねインドで一番住みやすい場所っていうふうにも言われてるんですよね。それだけそのショッピングモールとかっていうのも結構多かったりするみたいです。結構綺麗ですね、街並みも。自然が豊かなような感じもします。 IT 都市なんですけども、衝撃が強いブレーキでしたね。Welcome to Bengaluru, ladies and gentlemen. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign is off. Please take care when opening the bag compartments and remember to take all your belongings with you. It's been our pleasure serving you on this flight. Thank you for flying Singapore Airlines, a member of Star Alliance. スポットに到着。隣に止まっているのはエアインディアの 777-200LR ロングレンジですね。エアインディアってアメリカ本土にも結構フライト持ってるんですけど、15時間とか飛びますからね。結構過酷ですよね。はい、ということで到着したんで順番に降機していきます。一番最初に降機できます。降りていきます。こっから入国です。飛行機降機しました。左に止まっているのはインディゴですね。エアバス A320 とかだと思います。今回僕が乗ってきたのは奥に止まっている737。こう見るとなんか737本当小さいですよね。めっちゃ可愛いわ。なんかシンガポール航空でこのサイズの飛行機見るとちょっとテンション上がりますね。この飛行機にお世話になりました。到着した瞬間からもうインドですよ、雰囲気は。まあ当たり前なんですけどね、インドですから。このままインド入国に進みます。もうビザに関してはね手続きしているということで、パスポートの中に貼ってあるので普通にイミグレに進んで入国するだけです。まあ、多分いろいろ聞かれるような気もしますけども、まあまあまあ行きましょう。というわけでインド入国完了いたしました。何も聞かれなかった、まあ、何しに来たのってぐらいでしたかね、聞かれたことは。はい、そんな感じで入国完了です。この空港に関しましては SIM カードだったり両替所ありますね。
比較的大きなチェン内の空港とかでもね SIM カード売ってなかったりしたんですよ、空港内に。でもこのバンガロールに関しては空港内で SIM カードとかそういったのも買えるんで安心してください。両替所もねいろんなところにありますね。で日本人の方はやっぱね仕事で来てる方がほとんどだって、ほぼ全員仕事で来てるのかな。もうすぐ到着してからもうコーディネーターみたいな方になんかどこか連れて行ってもらってるみたいな感じですね。まあ、やっぱビジネスで来るとそうなりますよね。はい、インドはやっぱなかなかレベルの高い国ですからね。はい、そんな感じでございます。はい、ということで今回なんですけどもね、SQ シンガポール航空使いまして、ボーイング 737MAX のビジネスクラス乗ってきましたけども、まあ、中距離線にして、ね、あのシートだったら十分だなというふうに思いました。まあ、動画内でも言いましたけども、若干ね、足元に関しては先の方は狭いので、まあ、体格のがっちりした人とかだったら、ちょっときついというふうに感じるかもしれないですね。はい、そこぐらいかな、欠点としては。まあ、シンガポール航空のビジネスクラス何度も乗ってますけども、まあ、やっぱ何回乗ってもいいですよね。うん、その座席とか、あとシート の, そのデザインとかがね、非常に好きです。機内食とかに関しては正直ね、もっと他の航空会社の方がレベル高いなと思ったりすることも多々あるんですけども、まあ、それでもね、十分美味しい機内食も提供してもらえています。はい、というわけで今回ですね、この辺で終わりたいと思います。今回はシンガポール航空使いまして、インドのバンガロールまでの動画でした。最後までご視聴いただきありがとうございました。もうちょっと動画続きます。この空港なんですけども、残念ながら鉄道は来ていません。まあ、バス使うとね、街の中心まで行けると思うんですけども、まあ、やっぱ一番楽のウーバー使うのがいいと思います。今回僕もね、ウーバー使ってるんですが、ピックアップゾーンっていうのがあるんですよね。結構厳格ですよ。今のこの人も乗ろうとしたけど、拒否られてますね。なんかしっかりとその指定された場所からしか乗ることができないんですよね。はい。で、この先にウーバーゾーンっていうのがあるので、今からそっちまで歩いていきます。もうね、インドですわ、ほんと。無事に捕まえることができました。タクシーみたいな感じで列作ってるんですよね。で前から順番に対応していくみたいな感じになってるんで、その自分の行き先を伝えて、で Uber の画面に表示される暗証番号を伝えます。そうすると同期されて運んでくれるって感じですね。この暗証番号システムを使ってるってあたりが、まあ、やっぱりちょっと詐欺とかもねあったりするんで、こういう対策がインドではされてます。で1時間ぐらいね街の中心までかかるんですけども、大体料金1000円ぐらいかな。結構安いですよね。クレカで事前決済なんで後から請求されることもありません。はい、ということでちょっと今回の動画はこの辺で終わりたいと思います。ありがとうございました。